はようございます。ダワイフィルテスターの隅澤直樹です。今日は鳥羽嵐山のジャーク田島さんに来ています。今日はがっつり初参戦の、フィールドモニターを紹介したいと思います。どうぞ。ダイワフィールドモニターの隅澤啓二です。よろしくお願いします。はい、お願いします。最近ずっとでも鳥羽に来てるんで、ずっと鳥羽に来てて、まあ、僕的にはめちゃめちゃ頼もしい相棒になるのかなって思ってるんですけど、はい、最近状況ってどうですか。最近まあ日によってバラバラなんですけど、まあ、わらさメインで、でまあ喧嘩ぶりぶりが混ざりつつ、うん、サワラが混じるかなと。ポツッと、はい、で今日はちょっとねニュータックルいっぱいあるんで、ニュータックルこの辺で釣っていきたいと思います。はい、ぜひよろしくお願いします。お願いします。お、釣ったんちゃう。お、釣った。よっしゃやりました。俺も欲しいこれ。ポイント来ました。水深30弱から35ぐらいまでということで、僕は新しく発売されたアウトレイジの、3番とこれも新しい、それでが 15H、 ジグは、TG ベイトですね。アデルから 150g ブルピンで、このフックもね新しく発売されました。ソルティガライトアシストの、タイプ TG。 ケージは、僕はそうですね、僕も一緒でアウトレイジ新しく発売された 2.5 番、はい、でリールも新しく発売された、カルディアの5000番です ね。エクストラハイ。ジグは FKTG の 180g フルピンですね。フックは同じくアシスト TG ですね。僕は前も後ろも今はちょっと長めのフックをつけてます。頑張ります。頑張ります。やってくれよ。とりあえず一匹。ケージの食いそうやな。これ食うで。もうリーダーです。お、食った。やるな。これ食うでって言うたら食ったな。宣言通り。FKTG なの。ブルピン。あ、180アウトレイジの 63S の 2.5 です。いい曲がりしてるな。これはいいサイズかもしれないですね。リールはカルディアの、5000番です。でも新しいね。新しいやつ。お、いいサイズ、いいサイズ。おお限界や。無理や無理や。おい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 やりました。一発目からありがとうございます。いや、俺喧嘩売りしたけど、ブリやん、ブリ。朝一、なんかあ、これ食いそうって言ったら、なんかいい感じだった。いや、なんかその、着陸感的にこう、ちょっとタイミングがあって。なるほど。で、ポールというか、まあ、ストップ入れて、うんうんうん、で、また着陸出したタイミングで、ゴンと吸い込んでくれました。全部ニュータックルじゃん。全部ニュータックルで、アウトレイジそうやんな、アウトレイジカルディアの5000番。ジグは FKTG の 180g ですね。180か。はい、しゃやりました。やったな。俺も欲しいこれ。先アクション的にはこういう感じのワンピッチで、で止めて、でまたこうしゃくり出した時にゴンってきましたね。お、食ったんちゃう。お、来た来た。よっしゃ、ええよ、食ったね。リーダーや。お、触れや、触れや。よっしゃよっしゃやった
ね、今ちょっと投げてもうフォールで、ライン止まって、そこなのか魚なのか聞いたら魚やったんでラッキーでした。サワラこれが欲しかった。ケージブリーにサワラもう言うことなしです。 TG ベイトのこれちょっと去年新しく新色発売されたムラキンゴールドですね。今アウトレイジ使ってるんですけど、粘りがあって柔らかいですよね。ティップが少しソフトでバットがしっかりしているっていうところと、あとやっぱこれしゃくった時の滑らかさがすごくいいっていうところは、ソルテガに少し似ているかなって感じしますね。このリールですね、ソルテガシリーズがフルモデルチェンジ、今これ使ってるのは 15H ハイギアなんですけども、初速の滑らかさからかなりねトルクもあるんでパワーがすごい感じられるリールですね。でここちょっと傾斜になっていて、軽く添えるだけでなんかしっかり握った感じになれて、でそれも巻き感の軽さにつながっているというところで、もう全てマッチしたリールとなっているので、ぜひ使ってみてください。今回使用しているロッドですが、今年5月に発売されるアウトレイジのスピニングモデルとベイトモデルです。特徴としては、まず軽さと、ティップは結構入るんですがバットはしっかりしているので、ジグの操作性などもしやすくなっています。まあ、トバではスピニングモデルもベイトモデルも、2.5 番がオールラウンドで使えるかなと思います。まあ、ティップが結構入るようになっているので、ジグ自体はそんなに飛ばないのですが、魚がかかった時にそのバットのパワーで魚を上げてくることができるのでおすすめです。今回使用しているリールなんですけど、こちらも新しく発売されるカルディアの4000番ですね。最初5000番使ってたんですけど、一巻きの、スピードが105センチから99センチにちょっと落とすことによって、ゆっくりとしたアクションで誘うことにしました。リールの特徴としてなんですけど、リール自体が軽くなり、巻き心地もパワーが強くなってるんでスムーズで軽くなってます。もう一つの特徴としては、このスプールの上の部分ですねが分厚くなっていて、その分摩擦抵抗が少ないので、ラインの出が良くなっていて、キャスト性能が高くなっています。ぜひ使ってみてください。2022年、新しくソルティガ15が発売されます。今日使ってるのはハイギア、巻き取りが1回転115センチとハイパードライブデザインということで、最初の巻きからもすごく軽くてパワフルなので、当然しゃくってる時も楽、疲れずにしゃくりやすくなっております。これ見てもらったら分かるんですけど、このサムホールディングフレームっていうところで握りやすいで、力もそんなに加えずにしゃくることができる、本当にセミロングロングっていう使われる方はもう使ってみてください。これはチェンジしました。ノーマルの FK ジグで、シルエットはまあほぼ変わらず、グラム数を軽くしてラインを斜めに出してアピールさせようかなと思います。うわ、なんだ、エビった、え、切られた、マジで切られた切られてすっぱり周りの FK ジグ 150g ソルテガライトアシスト30ですね。でギアがこれワイヤー入ってて切られないように、サワラ来い、もう一発来い。スピニングのしゃくり、まあショートジグのパターンですね。まず普通のワンピッチですね、一定のリズムでしゃくって、でまあ途中で止める、でまたしゃくるっていう反応の大体5m から10m ぐらい上までしゃくり続きます。早巻きがいいっていうアナウンスがあった時は、僕は 10m ぐらいただ巻きしてからちょっとこう早めのワンピッチをします。早巻きストップっていうのもたまにするんですけど、止めた時に竿の羽でウッドフケが出るんですけど、そのタイミングでこうジグがちょっとホール入るんですけど、まあ、そのタイミングで食う時もあるんで、僕はだいたいその3パターンか4パターンをこういろいろローテーションしてしゃくり分けてます。これも新しく発売されます、ソルテガライトジギングアシスト、ピンクのねこのアシストラインの中にクロロが入っていて、
まあ、シャキッとしているっていうところで、まあ、ジグに絡みにくい。リングのちょっと下に赤い糸巻きがあるんですけど、これはバラバラにならないっていうところでこだわったフックになっています。長さもいろいろな組み合わせをしてみて、ぜひ使ってみてください。 TG ベイト専用のアシストフックも出ます。小さいジグ全てに適したフックなんですけども、アシストの中心にフロロカーボンが入ってまして、シャキッとしている。リングの下に根付けしてあって、2本の針があっち行ったりこっち行ったりしない。裏に表示されてるんで、もうそれをつけてもらえれば本当に何も考えなくても簡単にセッティングできるので。あとショートですね、 0.5mm リアへつけてもらえれば上と下の針がガチャしない。あともう一つタイプダブル、ダブルはワイヤーのダブルなんですけど、大人気のサワラを釣るときにやはりもう刃の奥に入ってしまうと切られてしまうっていうところで、このワイヤー仕様をしています。フリーに動くので吸い込んだときとかガーンと食ったときにかかりやすい。サワラは今日は多いなっていうときはもうこれ、で青物オンリーかなっていうときは TG を使ってもらうっていうところでおすすめの、アイテムとなっております。ポイントも変わって、はい、あとラスト1時間ということで、今後ずっと TG ベイト180でやり通します。僕は FKTG で、はい、頑張りたいと思います。はい、奥田、おお、ラストラスト流し、さあいい感じです。 2.5 よく曲がります。よかった、上がったらの話やけど、ホットホット、大丈夫やろ。しっぽしっぽ、残念、あ残念、あ、お、長くただろ。ラストにそこがあるぞやろ。3回ぐらい、3メーターぐらい、おお、あらさかな、かかり方かな、なんや腹かい、あらさか上手や。そこをついて、もう一尺に二尺に目で、もうなんかね、ガーンとひったくるというよりはうんって感じるあたりやったんで、なんかそこもんかなって一瞬思ったんですけど、アウトレージですね。アウトレージの62B3 番ですね。3番とソルテガ、22ソルテガの 15H。 よかったー、ラスト、お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか。厳しかったですね。そうですね、ですね、うんうん、ただでもブリも釣れて、ブリもサワラも、うん、サワラも釣れてよかった。まあ、風がちょっとまあまあ吹いてたんで、まあね、推進的にもちょっと浅かったのもあったり、うん、そうですね、うん、なかなか食いにくかったけど、うん、でもまあまあ、あのブリサワラっていうところで、ね、ラストワラサワラサ、まあこんだけの釣果やったら十分ということで、うん、全然十分、今後どんな感じになるかな。今後は多分まあこのままいけばベイトがまた回ってきて、魚も数が上がってきて、入ったり入って、いろんなまた水深で釣れ出すんで、うん、青もん、青もんメインのサワラ混じりで、マダイで、マダイ、シーバス来るかわからんな。そうかな、シーバス楽しみに、うん、っていうところで、まあいろいろ釣れてよかったです、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。